9、8、7、6、5、4、3、2、皆様、今年のオープニングを飾る花火いかがでしたか？今回の花火大会は5部構成となっております。すべて音楽とともに花火を打ち上げます。ぜひお楽しみください。続いて打ち上がるのはミセスグリーンアップルのライラックに合わせた音楽花火です。この曲には春の始まりの淡い期待や不安、そして前を向いて進もうとする気持ちが込められています。
そんな思いとともに打ち上がる花火が桜咲く白竜湖の夜空を優しく、そして力強く彩ります。選曲してくれたのは大和中学校の生徒たち。同じ時代を生きる彼らが今の気持ちを託した特別なひとときです。新しい季節の訪れとともに、皆さん一人一人の心にもこのライラックが優しく咲きますように。どうぞご覧ください。
大和中学校生徒選曲ミセスグリーンアップルのライラックでした。今夜の白龍湖花火では特別企画思いを伝えるメッセージ花火をご用意しています。このメッセージ花火は皆様から事前にご応募いただいたメッセージとともに素敵な花火を夜空に届ける特別なひとときです。一発一発の花火に誰かを思う気持ちが込められています。どうぞそのメッセージにも耳を傾けながらご覧ください。まずは米サンタ様からのメッセージです。心を込めて読まさせていただきます。今皆様がご来場くださっているこの場所、大和町で日本最大の稲刈りイベントを実行しています。詳しくはインスタグラムにて米サンタをフォローしてね。なるほど。続きまして大和町観光協会からのメッセージです。心を込めて読ませていただきます。皆さんこんばんは。ここ大和町は空気と水が自慢の町。四季折々の自然が彩る心温まる場所です。今夜はその美しい空に輝く花火を打ち上げます。この景色をどうか心に焼き付けてください。みんなが遊びに来るのをずっと待ってるてんね。最後に白龍湖花火実行委員会からのメッセージです。心を込めて読ませていただきます。本日の花火大会は町内外の皆様からたくさんのご協賛をいただき、このように盛大に開催することができました。皆様の温かいご支援とご協力に心より感謝申し上げます。その感謝の気持ちを込めた花火を打ち上げます。どうぞ夜空に広がる思いを皆様でご覧ください。たくさんの思いが夜空に咲きましたね。花火って人の心をつなぐ力があるんだなと感じさせられる時間でした。はい、それではここで迷子さんのお知らせをいたします。岡本明人君とおっしゃるお子様が迷っていらっしゃいます。岡本明人君のお連れ様、恐れ入りますが大会本部までお越しください。さて、ここでおまけ花火ということでミニ音楽花火を打ち上げます。綺麗に撮れた。は、
は藤井風さんのグレイスに乗せてお届けします。この曲をリクエストしてくれたのは地元三育学院の生徒さんたちです。何かに迷った時、苦しい時でも前を向きたい、そんな時に寄り添ってくれるような優しさと祈りに満ちた一曲です。静かに心にしみるメロディーとともに花火が空へと舞い上がります。夜空いっぱいに広がる光と音のメッセージをどうぞお受け取りください。そしてこのひとときが皆さん一人一人にとってのグレイス、恵みとなりますように。
白龍湖花火大会もいよいよラストの花火となりました。フィナーレを飾るのは夜空に咲く感謝と希望の大輪、圧巻のフィナーレ花火です。今日ここに集まったすべての皆様にありがとうの気持ちを込めて、そしてまた来年笑顔で会えるようにという願いを込めて、今夜のクライマックスを彩ります。一瞬一瞬がきっと忘れられない時間になりますように。それでは心に響く光のフィナーレ、どうぞご覧ください。あ、まだある。最後だね。フィナーレ。